今回は遠くまで止まらない列車たちを紹介するぜ。新幹線や特急など、遠くに行く列車はしばらく駅に止まらない列車がたくさんあるよね。みんなも遠くまで止まらない列車を知っていたら、コメント欄で教えてくれよな。いいねも押してくれたらとっても嬉しいわ。では早速見ていこう。まずは東海道新幹線。東京、名古屋、大阪の日本の三大都市を結んでいる路線だよね。よく知っているな。そんな東海道新幹線で最も停車駅が少ないのがのぞみ号で、東京を出ると途中の停車駅は品川、新横浜、名古屋、京都、そして新大阪の順に止まっていくんだ。本当に大都会の駅にしか止まらないんだね。その中でも新横浜名古屋間は途中の駅を9駅も通過して、静岡県内の駅には一切止まらないんだ。静岡県の新幹線が止まる駅を利用する人からしたら、たまったものじゃないわね。だから新横浜から新幹線で小田原まで行こうとして、間違えてのぞみ号に乗ってしまうと、小田原から282キロ先の名古屋まで強制的に連れて行かれることになるぜ。新横浜から新幹線に乗る場合は要注意ね。ちなみにのぞみ号の次に停車駅が少ない、光号の停車駅にも注意が必要で、一部の光号は新横浜を出ると、209キロ先の愛知県の豊橋まで止まらない列車もあるぜ。光号を利用する場合も途中の停車駅をよく確認しないとだね。乗り過ごしがどうしても不安という人は各駅に停車する小玉号がおすすめだぜ。近くの駅までしか新幹線を利用しないときは駅を通過しない小玉号に乗るのが良さそうね。続いては在来線の特急列車から、特急サンダーバードを紹介しよう。北陸に行く特急だよね。そうだぜ、サンダーバードは大阪と石川県の金沢を結んでいる特急で、日本で最も速い在来線の特急列車なんだ。そんなサンダーバードの中で最も停車駅が少ない列車は、途中新大阪、京都、福井にしか止まらないんだ。確かサンダーバードって2024年の3月に北陸新幹線が延伸して、すべての列車が金沢から北陸本線の敦賀まで運転区間が短縮されるんだよね。ああ、現在のサンダーバードの一部の列車はその敦賀駅も通過しているんだ。ということはこのサンダーバードももうすぐ見れなくなるんだね。そんなサンダーバードにはとあるエピソードがあって、敦賀駅で降りようと思った人が、間違えて敦賀を通過するサンダーバードに乗ってしまって、福井まで乗り越してしまったという人もいるみたいなんだ。どっちも同じサンダーバードだし、無理もないわね。というのも敦賀駅はほとんどのサンダーバードが止まる駅で、福井県では2番目に利用者が多い駅だから間違えるのも仕方ないかもな。新幹線が開業すれば、もう敦賀を通過する列車もなくなるから、その心配もしなくていいんだね。さらにもう一つこの停車駅が少ないサンダーバードのエピソードがある。まだあるの？ある日、京都を訪れていた外国人が JR 線で嵐山に行こうとしていた。ほうほう。しかしサンダーバードが停車する京都駅0番線ホームと、嵯峨野山陰線が発着する31番線から34番線は繋がっていて、嵯峨野山陰線の列車に乗って嵯峨嵐山に行こうと思ったら、間違えて特急サンダーバードに乗ってしまって、福井まで連れて行かれてしまったという出来事もあったみたいだ。日本の鉄道網は日本人でも初見じゃわからないぐらいだし、外国人となるとなおさらね。続いては上越新幹線の時号を紹介しよう。上越新幹線は新潟まで行く新幹線だよね。そうだぜ、上越新幹線は埼玉県の大宮から新潟までを結ぶ新幹線で、大宮からは東北新幹線に乗り入れて東京まで運転されているんだ。そんな上越新幹線で最も途中の停車駅が少ないのが時311号と312号で、この列車の東京新潟間の途中停車駅は大宮駅だけなんだ。え、たった一駅しか止まらないの？ここまで停車駅が削減されている理由には、新潟駅で接続している在来線の特急稲穂号が関係しているんだ。稲穂号ってどんな列車なの？稲穂号は新潟県北部の村上や、鶴岡や酒田、秋田などの日本海側の都市を結ぶ列車で、新潟、酒田、秋田間で運行されている特急列車なんだ。そんな特急が走っているんだね。でも特急稲穂がこの最速の時号とどう関係するの？この最速の時号と特急稲穂を乗り継ぐことで、東京酒田間を4時間以内で結ぶことができるんだ。最速の時号が運転されている理由は、特急と接続してその先の地域を結ぶためなんだね。ちなみに2013年までは大宮駅も通過する、東京新潟間ノンストップの、マックス時313号とマックス時314号という列車が運転されていたんだ。ノンストップ？ということは東京から新潟まで途中の停車駅はなかったの？そうなんだ。その車両には2階建て新幹線の E4 系が使われていたことから、名前の頭文字にマックスが使われていたんだ。2階建て新幹線って普通の新幹線よりも大きくてとても圧巻だよね。
続いては JR 東日本が運行している通勤快速を紹介しよう。新幹線や特急は駅をよく飛ばす傾向にあるけど、通勤電車にも遠くまで止まらない電車があるの？そうなんだ。JR 東日本では首都圏の通勤路線で通勤快速が最近まで運行されていたんだ。その列車たちをいくつか紹介するぜ。まずは、東海道線の通勤快速。この列車は平日の夜の時間帯に運行されていて、長距離通勤客の需要に応えていた。座って早く帰れるように配慮された列車ってことね。その停車駅は東京を出ると新橋、品川と停車して、品川の次は大船まで止まらないんだ。途中駅の川崎や横浜、戸塚は通過となっているぜ。川崎や横浜まで通過するの？これは遠近分離を目的としていて、横浜までの乗客は普通列車に、大船より遠くに行く人は通勤快速に、乗客を分散するために設定されていたんだ。なるほど、それで混雑緩和を図っていたんだね。ただこの東海道線の通勤快速は、2021年3月のダイヤ改正で廃止されたんだ。現在は運行されていないんだね。東海道線の他には埼京線や中央線、京葉線でも通勤快速が運行されていて、埼京線では赤羽と大宮の間で途中武蔵浦和にしか停車せず、中央線では通勤快速の他に、さらに停車駅が少ない通勤特快も運行されているんだ。この列車は国分寺から新宿までノンストップで運行していて、途中の駅を10駅も通過するんだ。どの列車も郊外から都心までをダイレクトに結んでいるんだね。そして京葉線の通勤快速は蘇我から東京まで途中16駅あるところ、停車駅は新木場と八丁堀の2駅だけなんだ。京葉線でもかなり駅を飛ばすんだね。ちなみにこの京葉線の通勤快速は2024年のダイヤ改正で廃止されることになっているぜ。通勤快速って一見便利そうだけど、近年はどんどん廃止されているんだね。通勤快速が廃止される理由はいろいろあるが、まずはコロナ禍を経て通勤需要が以前よりも減少したことや、各駅から都心までの利便性を向上させるなど、いろいろな目的があるんだ。なるほどね。続いては大手私鉄から、京阪本線を走る特急らくらく、を紹介しよう。私鉄でも駅をかなり飛ばす列車があるの？関西の大手私鉄である京阪電鉄が運営している京阪本線では、準急や急行、快速急行、特急など様々な種別の列車が走っているんだ。その中でも特に停車駅が少ないのが、快速特急らくらくで、京都市の七条を出ると次は大阪市の京橋まで止まらず、途中32駅を連続で通過するんだ。この列車は京都の都心から大阪の都市まで止まらないんだね。七条と京橋の間には、近鉄との乗り換え駅である丹波橋や、枚方市、寝屋川市、森口市など人口の多い都市を通るんだけど、この列車はそれらの駅には止まらず、京都と大阪をダイレクトに結んでいるんだ。そこまでして京都と大阪をノンストップで走る理由があるの？京都大阪間の鉄道路線は京阪以外にも JR や阪急の路線も通っていて、これらの路線とはライバル関係にあるため、京阪もこのような速達列車を走らせているんだ。強力なライバル会社から乗客を獲得するために、京阪も努力しているんだね。続いて紹介するのは近鉄の快速急行だ。また関西の大手私鉄なんだね。近鉄は大阪や京都、名古屋、奈良、それに三重県に路線を持つ、日本で最も路線距離が長い私鉄なんだ。そんな近鉄の追加料金がかからない列車で、最も速い列車が、快速急行で、近鉄大阪線の快速急行は大阪環状線と大阪メトロの乗り換え駅である。鶴橋を出ると、次は奈良県の御井堂駅まで止まらないんだ。鶴橋を出ると一気に隣の県まで行っちゃうの？また近鉄奈良線でも快速急行が走っていて、この列車は鶴橋を出ると次の停車駅は奈良県の生駒なんだ。こっちの快速急行も鶴橋から乗ってしまうと一気に奈良県まで行ってしまうんだね。それにこの近鉄大阪線と奈良線の快速急行は、鶴橋駅の1番線と2番線から発車していて、番線が違うとはいえ、同じホームから発車しているんだ。これは乗り間違えたら大変なことになりそうね。また、特急列車では名古屋までを結んでいる日の鳥や、伊勢方面までを結んでいる伊勢島ライナーが走っているけど、これらの列車の一部は鶴橋を出ると、次は三重県の駅まで止まらない列車もあるんだ。特急が快速急行より早くて停車駅が少ないのはわかるけど、特急列車にもなると二つ先の県まで行ってしまうんだね。続いて紹介するのは JR 北海道の石北本線を走る列車だ。地方にも遠くまで止まらない列車があるの？そうなんだ。石北本線は北海道の旭川から北東部に位置する北見や網走まで行く路線で、途中上川から白滝まで距離にして36キロ。およそ1時間も次の駅に止まらない区間があるんだ。特急ならともかく普通列車でもそこまで止まらないの？これは駅を通過するわけではなく、単純に停車する駅がないからなんだ。ということは、上川から白滝まで36キロの間に駅がないってこと？そういうことだ。ちなみにこれは日本の在来線では最も駅間距離が長い区間で、
この36キロという距離は、山手線一周分の距離より長いぜ。どうしてこの区間はここまで駅がないの？もともとはこの間にも数駅ほどあったんだけど、利用者の減少で廃駅となったり信号上に格下げされたことにより、この区間に駅がなくなってしまったんだ。それで現在はここまで止まらない列車になってしまったんだね。最後に紹介するのは寝台特急であるサンライズ瀬戸出雲だ。現在日本で走っている唯一の夜行列車だよね。ああ、かつては日本でも数多くの夜行列車が走っていたが、2024年現在、定期で運転されている夜行寝台列車は、サンライズ瀬戸、出雲、の2列車だけなんだ。そんなサンライズ瀬戸出雲の東京行き上り列車は大阪静岡間で、高松出雲市行きの下り列車は浜松姫路間でノンストップなんだ。ということは名古屋駅も通過するの？そうなんだ。サンライズは JR の定期旅客列車では唯一、名古屋駅を通過する列車でもあるな。そんな、新幹線でも全ての列車が名古屋に止まるのに。というのもこの区間を走行するのは深夜帯の時間で、もしもこの間の駅に止まったとしても利用者が見込めないこと、それにサンライズだけのために駅業務をする必要があるため、JR にも利用者にもメリットがないんだ。仮に名古屋駅に停車しようものなら、午前2時か3時ぐらいになると思うよ。確かに、そんな時間に名古屋駅で降りてもすることなんてないもんね。ちなみに客扱いは行わないが、前原では JR 東海と JR 西日本の乗務員が交代を行うため、上下列車とも運転停車を行っているんだ。大阪から静岡、もしくは浜松から姫路までずっと走り続けるわけではないんだね。さらには年に数回運転される臨時のサンライズ出雲号では、上下列車ともに、横浜から大阪まで運転停車を除いてノンストップで走るんだ。臨時列車では名古屋はおろか、静岡や浜松にも一切止まらないんだね。ということで今回は遠くまで止まらない列車の紹介だったぜ。新幹線や特急がメインかと思ったけど、私鉄の通勤電車や地方の路線なんかもあって、いろいろな路線や列車について知ることができたよ。この動画を見て思ったことや意見など、ぜひコメントに書いてくれよな。また、今回紹介した列車以外にも遠くまで止まらない列車を知っていたら、ぜひ教えてね。この動画がいいと思ったら、グッドボタンをポチッとしてくれたら嬉しいぜ。よろしくお願いします。最後まで、ご視聴ありがとうございました。